ルシーズ秘密のクローゼットセカンドシーズン、イエーイ。はい、この番組のアシスタント MC をしています日野アリスです。そしてはい、MC のシュナです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、もうすっかり春ですよ。春ですよ。そして今日で9回目です。9回目、もう続いてますね。嬉しいですね。あと3ヶ月で1年。1年続いてますね。続いてますね。私最初こう半年でって言われてたんですけども、いつの間にか半年から3ヶ月も経ってました。僕はワンクールぐらいで終わると思ってたんですけどね。続いててよかったね。ねえ、はい、もうすぐ1年ですから、はい、1年までは頑張りましょう。はい、はい、それで、はい、春ですね。春ですね。春ですね。あのお花見はしましたか？お花見できなかったんですよ。あのなんかファンイベントでライブハウスであの桜の造花をわーって飾ってあのお花見、ファンの人のお花見イベントみたいなことはしたんですけど、本当の桜統一にやってないのでやれなかったですね、私は。お花見はしたことあるでしょ？私お花見あんましたことないんですよ。寂しい。寂しいって言わないでくださ いや僕はね、もうね、毎年やってますよ。いいですね。もう毎年2、3回やってますよ、必ず。あ、2、3回はい、咲き出しの頃と、はいはい、満開の時とちょっと葉桜になった。また違うわけですか？違いますよ、味わい方が。味わい方が違います。でしかもですね、僕の場合はね、あのシナシェフがね、あのお弁当を作って、はいはいはい、でお友達は、あのお酒を持ってきてみたいな感じで。シナさんお弁当作るんですね。作りますよ。どんぐらい作るんですか？今年はですね、あのなんていうのかな、トーストサンドを作って、あの具材はハムカツチーズとか、あー、いいですね、ツナチーズとか、はい、卵チーズとか、まあ、全部チーズ入ってるんですけど、もうチーズ乳製品がいっぱい、はい、であとはね、唐揚げとか、 あとちょっと揚げて、はい、あとそうミートソースとか、ミートソース、うん、あとサラダと、あとね、そうそう、お蕎麦とかね。お蕎麦、これがまたおつなんですよ。めちゃくちゃ種類ありますね。そう、花火でね、蕎麦いいですよ。皆さんお花見ってそんなにいっぱい作っていかれるもんですか？団子とおにぎりとかしか分かんないですけど、そんなに作ってます、僕はもう本格的ですから。あー、そうなんですね。お花見のプロですから。あー、プロ。はい、ついでにお餅つきもプロですよね。そうですよ、僕は本当ね、もうどこ行ってもね、やってきますから。もうすごい、はい、お祭り、お祭り大好きですね。人混み嫌いだけど、はいはい、なんかもう嫌いなんだけど、そういうのでも好きですよ。なるほど。弾き語りなんかもしちゃったりね。お花見しながら。お花見しながら。すごいですね。すごいです。大体何人ぐらいでやるもんなんですか、お花見って？あ、それがですね、まあ、多い時は30人ぐらいでも、あるけれども、30人。そうですよ。あ、でも会社とかだと、社会人の皆さんとかだと30人とかでやったりするんですかね。まあ会社の人はするんじゃないですか。でも僕の場合バンドマンとか、おあとは画家のお友達とか、あ、画家のお友達、あとはご近所さんとか。ご近所さんともやるんですか？やりますよ。僕はあの自治会とかも参加してますから。偉い。とか本当ですか？本当ですよ。偉い。それででも一番いいのはやっぱね、あの 5,6 人でやるのが一番いいですね。あんまり多いと誰とも会話をしないで終わってしまうこともあるし、来てたかどうか分かんない人もいるんで。そうですよね。ちゃんとね、会費もらったかなみたいな人もいるし。あ、途中でどっか行っちゃったりとかね、しますよね。やっぱ少人数が一番ベストですね。そうですね、うん、確かに、まあ、5、6人だと一緒にこうね、なんか喋りながら一緒に喋れますしね。そうそうそう。だから来年とかどうですか、一緒に。あ、本当ですか？ちょっとぜひぜひ、あのお花見全然 初体験に近いので、もう団子以外で団子。そうですね。団子といえば、はい、ちょっとオープニングトーク長いから、まあいいや。団子といえば、団子といえば、あの3つこうくっついてるんですけど、はい、色分かります？何色か。緑、白、ピンク。そうそう、あれ順番分かります？分かんないです。緑、ね、決まってるんですよ。はいはいはい、なんでですか？ピンク、白、緑なんですよ。おー、なんでですか？ピンクは、つぼみ。
はいはいはい、白は花びら、おで緑が葉っぱらしいですよ。あ、そういう意味があるんだ。そうなんですよ。スーパー行ってみてください。おー、すごい。これ順番がね、違った団子はね、あれ偽物ですから。あ、偽物なんですね。はい。あ、そうなんですね、はい、ちょっと今度見てみよう。はい、見てください。で、はい、あとちなみにですね、そういう風にね、こうアウトドアするとですね、アウトドアすると結構こう料理とかのこのシミがついちゃったりして。あー、うなずいてる方いらっしゃいますね。大変だったりするんですよ、うんうんうん、でその時に今ね、時代が素晴らしいですよ。携帯用洗濯機っていうのがあるんですよ。携帯用洗濯機。そうなんですよ。あの筒状で、はい、そのヘアスプレーぐらいの大きさなんですよ。おー、でなんか そうなんですよ。そう、でも要するに、でも洗濯機とか言いながら、なんか蓋をパカッと開けて、なんか挟んで、なんか機械がガーッと動いて、その汚れた箇所をなんかこう落とすみたいな、なんか染み取り機みたいな。へえ、そういうのが便利なんですよ。便利。 1万ちょっとするんですけれど、まあ、ちょっと高いんですけど。ちょっとしますね。高いんですけど、はい、でも欲しいなと思って。欲しいですね。カレーうどんとか食べた時もいいじゃないですか、別に。そのそうですね、お店とかでも。そうですね、お店でもね。でもすごい売れてるらしいんですよ。あ、そうなんですね。もう売り切れ特質で。そうでしょう、欲しい人いるでしょう。でもですよ、そういうふうにね、はい、科学が発達して、ええ、携帯用洗濯機とかいな、そのシミ取り機、うん、シミが取れてもですね、うんうん、この時代苦しみとかね、悲しみは落とせないんですよ。わかる。シミだけにね、しみじみ思います。あ、素晴らしい、はい、じゃあ行きましょうか。そろそろオープニングから、はい、もう志田さん、はい、拳聞いてますね。すいません、しっかりと、はい、はい、それでは、はい、今日もバンドさんが2バンドさん来てくださってます、はい、で簡単ですがご紹介したいと思います、はい、まずはサンズの川辺から化けて出た、すべてのライブスペースに未練を残す成仏できないやつら、デジタルハードコアな音に合わせて歌って追われるおぞましーずさんという方と、はい、お化けです。お化けです、はい、そしてボーカルレスダークビジュアルバンドコスモスフィアさんの2バンドさんになってます。ガチ後輩です。ガチ後輩なんですか。ガチ中学の後輩です。はい、元同じ中学校なわけですか。そうですね、学年は重なってないですけどね。すごい後輩じゃないですか、はい、最近知ったんです。あ、最近なんですね、はい、しかも、はい、嬉しいですね。でも地元が一緒だったりすると嬉しい、ね、そう思って今日そのあ実家のその町の T シャツを着てきたんですよ。町の宣伝も兼ねて。はい、あ、なるほど、はい、今日おろしたてです、はい、おろしたての、はい、ちょっと菜の花みたいだけどね、今日。はい、はいはいはい、でこの番組は生放送になります。ニコニコの書き込みもどんどん読んでいきます。番組終了後は会場に来ていただいている皆さんのためのアフターライブもあります、はい、番組の詳しいことはブーパル .jp/closet2 です。それではお知らせを挟んで、はい、まずはおぞましーずさんの登場です。ジャンルの時間よ、あなたたち。Thank you.
さあ本日秘密のクローゼットにお集まりいただいたあんたたち、そして画面の向こうのあんたたち、さあ我々大友マシンと一緒にダンスのカーブまで行っちゃうくらい楽しんでいきましょうか。おいで、さあ行くわよ、出て、おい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 、Break it、Break it、Break it、止めるや、どうせるこれ、どうせるこれ、どうせる、どうせる、どうせる、止まる、どうせるこれ、どうせるこれ。最終空洞で汚れた手を先に、その吐きれきれ、最終空洞で汚れた手を先に、その吐きれきれ、データランドリード全然そう、バカの直感で外を見ているファンタジー、ズームロスターだけだった、天才が全然リモン、神のひらめきで不全絶望にエクスショー、ズームロスターだけだった、めっちゃ止める、どうしようかわ、どうしようかわ、あれで何じゃない終わってきて止まる、どうしようかわ、どうしようかわ、研究空洞で汚れた手を先、どうぞどうぞ、レッキレッ、研究空洞で汚れた手を先、どうぞどうぞ、レッキレッ、データランドリーの全然そう、バカの直感で外を向けているファンタジー、ブープロッサー負けだった、大体全然リーボー、神のひらめきで空洞絶望エレクトショー、ブープロッサー負けだった、データランドリーの全然そう、バカの直感で外を向けいるファンタジー、ブラッター負けだった、全開が全然リボン、神のひらめきで偶然絶望エレクトショー、ブラッター負けだった、ケッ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 、全員で漢字のカーブまで、ほらあんたたちも、あんたたちも全員で、私たちと一緒に漢字のカーブまで行っちゃいなさいよ、ごめん、死ぬ二人後とから逃げてきたバトラッシュ、寂しくせんや、ボスはお前だ、メロ君疲れておやすみなさい、ボス君次は誰なの、ボス君次はお前だ、ボス君次は誰なの、ボス君次はお前だ、ほらはもっと、ブルブルねじれたシーツの果てだ、お前に足りないあの愛を、いてつく進化こわすら今影から出てきたラスカルクビル、次は誰なの、ボス次はお前だ、ボス次は誰なの、ボス次はお前だ、ゲストリーゼシャーマーをクリアで、すべて終わりだ、シャーマーをクリアで、
る頭クリオティー踊り愛が湧き出る弾かむ指先腹下しには愛しいお前の白いクリスミー雨の出なりに苦しむ二人あそこから逃げてきたマドラス寂しくせいや僕はお前だメロ君疲れておやすみなさい僕次は誰なの僕次はお前だ僕次は誰なの？ワトン！次はお前だ！ヒストリーで！夢で終わりだ！ヒストリーで！カウマをクリアだ！ヒストリーで！夢で終わりだ！ヒストリーで！来る途中で鳩が車に轢かれていたんでその鳩に送ります最後の曲です。おぞましきが ラストラスト。さあ人間ども全員で行くわよ。どうしたどういうことだ。どうなっちまうメロディ。さあ僕はどれ。息が詰まった弟子上げだクロープレッサー負けの皮立ちを放ってゴミ袋の素顔の上だネコサブリウェッペアヤドラオシュナロマトリシャカミシュルルキャー遺伝者だけの裏世界だ果てを言えば裏地味姿は見えるドリーム中だ正直言えばイメージョンゴールさあ一緒にどうしてくれどうしてくれどうしてくれ心の通りなくどうしてくれどうしてくれ行かせておくれみたいなおいどうしてくれどうしてくれどうしてくれ心の通りなくどうしてくれどうしてくれ行かせておくれみたいなでした。化けて出ましたね。大迫力でしたね。最後あれ五輪中なんですかね。ちょっとずっとプープープーというか、来るんだろうなと思って、こうという。すごかったですね。まあ鳩がね、死んでたんですね。きっとね。かわいそうですね。かわいそうですね。運転は気をつけましょう。ご冥福をお祈りいたします。はい、それではそんなでもないですが、はい、おぞましーずさんのライブ情報を告知したいと思います、はい、こちらご覧ください、はい、
こちらたくさんありますね。池袋ロサさんが結構、あ、池袋のチョップさん、トップドームでもありますね、はい、いっぱいありますね。はい、6月、7月まで出ています。ぜひぜひ皆さん遊びに来てください。そして、はい、お、1周年の音、はい、録音原発、はい、あ、原発じゃないですね、録音源発売記念、はい、化けて出る。そんなに政治家的なバンドじゃないですからね。そうですね、はい、はいはい、ぜひぜひ皆さんゲットしてください。はい、ありがとうございます。はい、はい、まだありますね。展示販売会、そしてリリースもあります、はい、ファースト CD 発売中、セカンド CD もレコーディング中ということで、はい、お盆頃に発売されるのか、はい、ということです。すごいですね。はい、ぜひぜひ皆さんゲットしてください。忙しいですね、おどましいで。いろいろなところ、はい、もうあのスモークというか、すごいですね、がすごくて、もう、提灯とかもすごかったですね、あれね。ねえ、はい、小道具というか、はい、もうすごいですね、凝ってますね、はい、ステージングに、はい、今なんかすごいことになってますね、真っ白になってます。真っ白ですもん、うちらもちょっと曇ってますからね、はいはいはい、酸素がちょっと薄くなってきましたね。CO2 ですからね、はい、はい、ニコニコのコメントも皆さんありがとうございます、はい、ありがとうございます。それではここら辺で、はい、あれ行きますか。行きますか。はい。シナのビジュアル系ニュース。イエーイ。はい。はい、これでは毎回シナさんが気になる話題などをね、はい、得意のイラストなどに交えてちょっと、はいはい、そうです、お知らせをするというコーナーなんですが、はい、今回はこちらです。はい。はい。お、映ってますか。じゃじゃん。わかります。ランドセルですか。そうです、割り箸ペンと色鉛筆で描きましたランドセルです。しかもですね、これはですね、小学校6年間使い切ったランドセルです。あ、なるほど、この味がちょっとね、はい、出てますもんね。使い古しな感じが出てますでしょ。これもまた割り箸ペンと。そうです、割り箸と色鉛筆で、はい、なるほど、細かいところまで、はいはい、すごいですね。しかもですね、味がある。しかもですね、はい、昨日こういつも絵を描いた後、一応あの記録としてカラーコピーも一応取っといてるんですよ、はい、あ、カラーコピーして、結構カラーコピーでも写るんですか。しっかりちゃんと写ります。でセブンイレブンでカラーコピー取ったんですけど、はい、なんと昨日あの雨の中、はい、コピーしに行って、はい、家に帰ってきたら、はい、コピーしたやつはあるんですよ、はい、この現物がなくて、忘れてきちゃって、あ、しかもコンビニで、ね、そう、はいはいはい、コンビニ忘れてきちゃって、この大、はい、大切な絵を、はい、でしかも何時間も経ってるんですよ、はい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 、で、あ、もうないかもと思って一応ダメ元で行ってみたら、ちゃんとあの、あって、よかったです、ね、でもその店員さん、その忘れ物とかってこう紙に書いて、はい、こう忘れ物コーナーにこう置いとく、そう置いとくんですけど、はい、その紙がセロハンテープで、表側にセロハンテープで思いっきりベタって貼ってたんですよ。あ、離れるやないけみたいな。デリカシーないですね、ちょっとね。本当ですよ、紙にセロハンテープはダメでしょう。あんままじまじと見てほしくないんですけどね、ちょっと剥がれてるところがあるんですよね。あ、でもあんま分かんないですけどね、本当困りますよ。いやでもあのカラーコピーして原本忘れてくるのはよくあります、私も。ありますよね。ありますよ、あれ気をつけないとですね。それでですね、はい、結局あの小学校入るときってピカピカの1年生とか言って、そうですね、で友達100人できるかなとか書いてありますね、言うじゃないですか、はい、結局ですね、100人なんかできるんですかね、今の小学生は。なんか結構今の小学生って昔と違ってこう仲いい子たちとゲームしてるイメージが あります、ね、あとそれ以前に一学年100人いないんじゃないですか。あ、いないです、いないです、ね、いないです。1クラスとか40人いるくらいね、1クラス2クラスでしょ、あって。そうです、そうです、そうです。僕の時はね、すごい何クラスもありましたけども。あ、そうなんです ね、はあ、ね、だから今友達100人につくの大変だろうなと思って。でもそれ以前に僕それあの小学校卒業して、はい、もう中学高校大学と出てますけれども、うんうんうん、友達100人いますかって感じですよね。あ、どうですアリスちゃんとか友達100人います。友達だと思う人は100人もいないですよね。知り合いはそれはいますけど、まあ、その知り合いと友達の境目ってどこなんでしょうね。どこなんでしょうね。
ちなみに、うん、僕とアリスちゃんは友達なんですかね。友達なんですかね。友達ですよね。あ、じゃあ友達ということで。え、今までそう思ってないの？あ、いや、なんかあのなんで友達、はい、じゃあ、あの友達ですよね。友達、はい、友達です。ですよね。はい、それでいいんだよ。いいんですか？それでいいんだよ。あ、じゃあ、あの今日からお友達として。そうですよ、はい、そうですよね。年賀状とか出してる？年賀状私そう出してないんですよ最近。ダメですよね。そうですね、やっぱり友達なんだから年賀状出すからさ。あ、はい、あ、じゃあ、あの頑張って、あの、はい、書いて、まあ、まあそうね。でもちょっと皆さんね、テレビのね向こうの皆さんも、はい、友達、はい、あ、私、僕、あ、友達本当は何人いるんだろうなって、うんうんうん、ちょっと思ってください。そうですね、なんか電話帳を探してももし何人いるか分かんないですからね、うん。まあ友達が多ければいいっていう問題でもないですからね。そうですね、うん、誰もいないのも寂しいですけども、うん、まあ必要最小限の友達がいれば十分だと思いますけど ね。多ければ多いほどね、またなんか広く浅くよりは私は深く狭くの方が好きですね。そうですよね、うん、はい。まあちょっとだんだん空気が重くなってきちゃったな。あの、まあ、あの、じゃあここでやっぱりね、このコーナーやっぱあの音楽ニュースもちょっと最近豊富になってたんで、はい、今日もいろいろニュースを持ってきました。お、ビジュアル系ニュースですからね。はい、まずですね、はい、こちらです。どちらですか？こちらです。どちらですか？ちょっと待ってください、今日いっぱいあるんですよ。今日そう、すごいごっそり持って、じゃーん、お、僕の先輩です。先輩、アンチフェミニズム、じゃじゃん、はい、CD 出てます。かなりかなり、タイトルすごいでしょ。タイトル見えますか？はい、日本は沈む、はい、すごいです。もう血だらけになってます、ボーカルのケンジさんが。すごいですね。すごいですよ。でもう一つ、はい、じゃーん、 DVD も出てます。お、はい、同じ、はい、じゃじゃん。こちらもまたなんかすっごいですよ、傷ついてますよね。あの蛍光灯300本、これガチなんですよね。ガチで割ってますから。そう、私さっきシナさんに教えていただいたんですけど、普通メイクとかじゃないですか、はい、これガチで自分で傷つけてるみたいですよ。もう体中すごいですよ。もうすごいですよ、はい、蛍光灯で傷を。そうですよ、僕もファラオっていうバンドやってて、はいはいはい、そこですごい火傷したり大怪我してるんですけど、はい、でケンジさんに、はい、シナ最近ファラオどうなんやとか言われて、はいはいはい、ちょっとそういう、いや、こんな火傷しちゃってみたいな、はいはい、ちょっと言ったんですけど、で、はい、その火傷の跡を見せようと思ったんですけど、ケンジさんの体を見たら、あ、言うのやめとこうと思って全然大したことないなと思って、はい、まあ、体張ってますからね、もう本当にすごいですね。ぜひ皆さん、あの CD と DVD で見て、はい、聞いて感じください、はい、それからですね、じゃあもう一つ、はい、こちらです、はい、ベニゼミ、これ大阪のバンドなんですけれども、大阪のバンドさんなんですね、はい、すごくかっこいいですよこちらも。あ、でなんと彼らがですね、アルバムですね、これはアルバムです。なるほど。しかもですね、なんかそのアルバムを買うとですね、お、なんか、なんかついてきちゃう、はい、 DVD もついてくる。 DVD も、はい、すごいですね。僕だけ DVD もついてくると嬉しいですね。僕だけじゃないと思うな、多分ついてくると思います。それでですね、なんと彼らがですね、はい、都内で、はい、ワンマンライブをやるそうです。おー、初、はい、東京でワンマンライブは初なんですね、はい、池袋チョップドームの方で5月の、いつだ、何時だっけ、30日ですね、土曜日ですね、はい、ぜひ皆さん応援しに行ってあげてください。大阪のバンドさんですからね、はい、ベニゼミです。はい、でそのベニゼミのドラムがですね、サポートドラムなんですけれども、はい、はいはいはい、こちら、おーおーおお、翔太くんがやってるバンド、これがまたですね、 A113 と書いて、はい、A130 というバンドなんですけど、かっこいいですね。かっこいいですね、はい、女の子ボーカルで、ああそうなんですね、はい、すごくあの少女、こちらも、ちょっと気になりますね、ダークファンタジーな感じで。
そのかっこいいバンドです。気になりますね、はい、こちらもぜひ皆さんお求めください。はい、そしてですね、お、今日はいっぱいありますね、いっぱいあります。じゃん、いいですね、いいですね。こちらです。はい、ムニムニです。ムニムニさん、実はですね、あのファラオのメンバー、家臣ギターの加納摩天楼くんがやってるバンドで、ムニムニというバンドの、はいはい、ライブアルバムがですね、最近リリースされまして、しかもですね、ライブアルバムなんですけども、はい、めちゃくちゃ音がいいんですよ。へー、素晴らしいです。そしてですね、はい、このレーベル名がまたすごいんですよ。この CD をリリースしてるレーベル名、はい、はいはいはい、ピラミッドパワーレコードっていうピラミッドパワーレコード、はい、ピラミッドパワーレコード。それでこちらこうやってピラミッドになる、あ、ちゃんとちゃんとできてるわけですね、はい、第2弾は僕が出そうかなと思ってますけれどもしっかりファラオを受け継いで、はいはい、すごいですよ、めちゃくちゃかっこいいですはい、はい、それからですね、お、もう一つお知らせがありましてですね、なんと今日はですね、はいはい、このお知らせのためにですね、ゲストを呼んでます、うん、ゲスト、はい、ちょっとここでゲスト入るの初めてじゃないですか、はい、初めてです、はい、お、来てくださったんですね。じゃあとりあえず何の宣伝か言う前に、はい、ご本人呼んでみましょうか。はい、それではシロさん来てください。どうもチロさん。どうも。チロさんでーす。チロさん、前回ね、残党さんで、はい、出てもらいましたけどね、番組、はいはい、それは先月。そうですね、はい、ということでまた来ちゃったみたいな。また来ちゃいましたねしかも、はい、初、はい、このカウンター席。そうですよ、ね、ここに3人並ぶの初めてですか。なんかな感じですね。はい、でチロさん、今日は何の宣伝をしに来てくれたんですか。今日はですね、はい、ちなさんが、はい、演歌ソロでやっております、はい、ビジュアル演歌歌手、ビジュアル系演歌歌手、ビジュアル系演歌歌手、はい、たかしの、はい、新曲として、はい、私が作りました、はい、たかしの、男歌、はい、のですね、はいはい、こちらの通常版が、ようやく、はい、発売日が決定いたしまして、そうなんですよね、はい、レコ発の、宣伝に参りました、はい、来月ね、はい、5月の12日、はい、12日、はい、5月の12日、はい、火曜日だっけ、火曜日でしたか ね、はい、池袋チョップドームの方でレコ発ライブを、レコ発ライブやります、行うんですね、はい、しかももうなんか共演の対バン、ね、はい、なんか決まってるそうで、はい、おー、はい、元ルアージュのリガさんも出てくれるという、おー、ちょっとドキドキですね、はい、もう書いてるわけですもんね、はい、この曲を、もう先生ですから、もう作曲家の大先生ですから、いえいえ、はい、もう二人でお酒飲みに行くときはすごい高級な。獅子落としって言うんでしたっけ、あれ獅子落とし、はいはいはい、あれカコーンとかいうところ料亭でですね、奥の方でね、芸者さん呼んでね、日本酒飲んでますからね、そうなんですか、買い付け料理でね、っていう風になりたいです、はい、そうですね、将来的にはね、なりたい方、ね、奥の方に用意してますんで、布団とか、ね、用意してますね、そういう風になりたいですね、なりたいですね、はい、これでなりましょう、はい、はい、それが5月の12日、はい、そうですね、で今映ってるのは、これはシナさんが2月の28日に凱旋、はい、水戸の方に凱旋ライブ行った時の、はい、実家ね、ちょっと限定版なんで、はい、5月12日に発売するやつは、はい、また全然ジャケットを新しいのに変えまして、なるほどなるほど、しかも6ページブックレット仕様で、おー、はい、素晴らしい、そのデザインもチロさんが、はい、作るという、これからですけど、ね、まだマルチです、はい、いえいえいえ、しかも先行発売とか言って2月の28日に先行発売して、実際に発売するのが5月の12日どんだけ空いてんだよみたいな3ヶ月ぐらい、はい、3ヶ月ぐらいね、はい、準備期間があったんですね、はい、いやでもそんないっぱいこう枚数っていうかブックレットっていうんですか、はいはい、あるとすごい嬉しいですよね。そうですよね、やっぱりファンというか、やっぱ聞く側とか CD を買う側としてはすごい嬉しいです。この間ね、撮影も行ったんですよ、だから、そうそう、あ、もうしっかり撮影して、はい、渋谷の
あ、渋谷じゃない、京都でしたっけ。あ、そうですね。渋谷と書いて京都でしたっけ。京都、ね、ね、結構大変でしたけど、ね、京都の、あと桜並木、あと、そうですね、あと2日に分けてやったんですけども、あとはあの桜が満開の時に、おで、その後撮影終わった後お花見しましたからね。そうそうそう、あ、なるほどなるほど、はい、シナシェフの手料理で千代さんをおもてなししました。手料理を、はい、京都まで持ってって、はい、そうです、京都まで持ってって、はい、お蕎麦をいただきました。あ、いいですね。じゃあ結構お写真もいっぱい入ってる、そうです、ね、はい、感じですか、これ楽しみですね。皆さんぜひぜひ。僕脱いでますからそこに。あ、そうなんですか。結構いろいろ撮ったんですね。そうです、それはないです、それはないです。楽しみにしておいてほしい。皆さんぜひぜひ、はい、はい、5月の12日、はい、そうです、ぜひぜひゲットしてください。この後のトークの時にチュロさんもぜひ、あ、参加してくださいよ。おぜひ。急ですか。わかりました、はい、ぜひね、チュロさんのバンドの宣伝もそうですね、していただいて、はい、はい、そういう感じで、はい、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい、それではじゃあせっかくですからここで抽選でチュロさんに撮ってもらいましょうか。お、そうですね、はい、じゃあ抽選のコーナーいきましょう。はい、この抽選のコーナーでは抽選で当たったお客様にちょっとプレゼントと、はい、あとプレゼント今日はあのチェキだけです。あ、チェキだけ、はい、はい、私たち出演者全員のチェキがプレゼントされるということです、はい、せっかくですからチュロさんに撮ってもらいましょう。はい、はい、はい、一応テレビなんであのそこは見せない感じでお願いします。はい、じゃん、はい、何番でしょうか。お、2番の、2番の方、おめでとうございます。おめでとうございます。誰ですか、2番の方。 あちらの方ですね。おー、おめでとうございます。あ、じゃあ2番の方、はい、はい、ありがとうございます。はい、はい、じゃあ、ですね、あの本番終了後に、はい、サインして渡しますので、チェキおめでとうございます。おめでとうございます。じゃあまた後ほどプレゼントいたします。はい、はい、じゃあこちらも返していただいて、じゃあ行っちゃいますか。はい、それではこの後、はい、私リスキーメロディ、私がボーカルをやっているリスキーメロディというガールズバンドの CM を見ていただき、その後に、はい、なんとコスモスフィアさんのライブを行いたいと思います、はい、それではどうぞ。待てなくなれない Fly away Fly away オーシャンにダンスに行けなんて最後に笑うのは私なんだから、みんなで目つまずいて顔back
ロシアです。楽しんでいただきたいと思います。いけしいよね。でもね、ビジュアル系でこうボーカルなしで。そうですよね、うん、やっぱないですよね、あまり、うん、ビジュアル系の方とかではあんまボーカルレスはないんですか、うん、僕は知らない彼らしか。
もう唯一無二のぐらいの、うんうん、長くバンドやってきてるけど、うん、会ったことはないないですね僕は初です珍しいなと思って、私も初めて見させていただきました、うん、なんかすごいなんか普通のボーカルレスのバンドさんとかはあるけど、うん、やっぱこうなんだろう世界観がありますね、うん、ビジュアル系というのもあって、うん、でコメントにも激しいだとか世界観がいいねなどのコメントをいただいてます、うん、ありがとうございます、ね、はい、じゃそんなコスモスピアさんのライブ情報を見てみたいと思います、はい、どうぞ。はい、4月の23日高田の馬場、そして5月6日バース新宿さんであるとのことです。はい、はい、4月の23日だともうすぐですね。そうですね、なんかこの間出てもらったあの六玉かるたさんと、あ、はい、共演するみたいですね。あ、23日に、はい、あ、そうなんですね、はい、結構じゃあもうこの、はい、いいですね。でも何組出たんですかね今までで数えたら9だから2区18ですね。18組。ああ、もうそう考えるとかぶってないですからね。そうですよね、はい、そろそろでもそろそろ2回目の出演みたいにもなってくるんじゃないですか。ああ、まあ10ヶ月過ぎたらね。そうですよね、うん、一番最初に出ていただいた方とかねえ、ねえ、今どういうもうなくなってしまったバンドもありますからね。あ、そうなんですか。そうなんですよ。ああ、でもそういうサタンとかも、え、サタンさんなくなっちゃったんですか。はい、もう今活動してないですよ。あ、そうなんですね。はい、あ、でもやっぱこれだけで第1回目ですよね出てくる。そうですよ、1回目で、はい、私も全然あのビジュアル系バンドさんっていうのを、まあ、初めてちゃんとこうなんだろう、うん、を見てというか、うん、っていう時に出てらっしゃってすごい衝撃受けたんですよ、はい、もう白くて、ね、もう長い髪の毛で、ね、なんかドラムのシンバルバーンって叩いてて、うん、ね、よく覚えてるねすごい衝撃的だったのを覚えてます。いや、でも私もだいぶ、はい、2になってきました、ね、はい、でもね、この番組ね、かなりね、マニアックですからねビジュアル系の中でもかなりマニアックな感じですけれども、いや、でも本当、はい、いろんな方が出て、はい、本当にあれですよ、秘密のクローゼットですから、ね、秘密のクローゼット、秘密のクローゼット、秘密の、はい、まあ、ネット番組ですからね、はい、そうなんですよ。皆さん知らないバンドも結構出てくれてますからね、はい、ここからね、またすごくこう羽ばたいてくるバンドも出ると思うんで嬉しいですよね、はい、そしたらなんだか、はい、はいはい、ということで、はい、それではここで一旦お知らせに入りたいと思います、はい、どうぞ。その瞳は透明な夜を貫いてくる。遥かなる空に近い地下室の中、血だらけの不幸空が生まれた。こんばんは、番組のご覧の皆さん、こんばんは、ムーパラアナウンサーの大志です。本日もありがとうございます。いや、会場にたくさんの方いらっしゃっててありがとうございます。それでは早速本日も番組情報をお届けしていきたいと思います。まずは4月の12日、明日ですね。明日、なんと、クラリティミュージック TV ということで、明日で2回目となる番組なんですけども、皆さんね、まだまだ知られざる若手アーティストの方々が皆さんにドーンとライブをお届けする音楽番組となっております。皆さんぜひぜひ番組をご覧になって会場に足を運んでいただいて、楽しく番組を見ていただけたらなと思います。今ご紹介した番組はニコニコチャンネル、ユーストリームにて生放送で配信していきます。なお
番組終了後は YouTube にも番組をアップしますので、そちらもぜひご覧になってください。以上、ムーパルインフォメーションの時間でした。番組の視聴方法等の詳しいことはムーパル .jp でご検索ください。ありがとうございました。それでは会場のアリスさんにお返しいたします。はい、ではここから今日のゲストさんを交えてトークをしたいと思います。もう気になることがいっぱいありすぎますけれども。ありますね、さっきからもう楽屋トークがもうすごい盛り上がってましたね。じゃあ、はい、せっかくですから自己紹介からお願いしたいと思います。じゃあオドマシーズの皆さんから。はい、我々がこれ出てます、音出てます、はい、はい、我々が、はい、サンズの壁から化けて出たオドマシーズよ、イエーイ。はい、私オドマシーズのボーカルレイコンナナです。どうもよろしく。ナナさん、はい、あ出て出て、はい、出てますよ。出てますか。はい、はい、オズマシーズの成仏できない幽体ボーカルクランケさんです。好きな球団は横浜 DeNA ベイスターズです。聞いてねえよ。あ、今日勝ったんだよ。聞いてねえよ。勝ちました。勝ちました。首位を守りました。よかった。そうです。首位ですもんね。シナさん、はい、巨人は負け。はい、負けました。負け。あ、分かった。はい、野球の話もういいから。はい、次行って次行って。はい、後でしようね。はい。お。お。先日、3月の、28日より、加入いたしました、遅れてきた亡霊ボーカル、カオル金太郎と申します。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。あとここにマイクあるから、そこマイクあるか、うまく回していただいて。はい、はい、ではコスモスフィアさん。遅れてないですか。大丈夫ですか。はい、大丈夫ですね。はい、ボーカルのいないダークビジュアル系バンドなどをやっております、コスモスフィアのギター達也です。お願いします。はい、ちょっとうちベースいるんですけど。はい、伝わりました。ダメでした。はい、カズノリって言います。はい、カズノリさん。はい、カズノリ、カズノリさん。はい、はい、ドラムを担当しておりますジュンと申します。よろしくお願いします。お願いします。はい、そんな皆さんですが、はい、もう一人。はい、はい、はい、何の記者関係ですか。マイクが、はい、シナさんのレコ発の宣伝に参りました残党の、ベースチロです。よろしくお願いします。特別ゲストです、はい、もうセンターで、はいはい、今日はトークしていただいて、はい、はい、まあ、そんな皆さんです。はい、はい、ですね、この2組は今日初めて顔を合わせた感じ。初めまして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 。どうも。どうも。どうも。よろしくお願いします。どうも。合わせなくていいんです。そこ無理に合わせなくていいんです。結構好きなノリなんですよ。あ、好きなノリだ。ありがとう。そうなんですか。今度二丁目飲み行こうね。マジですか。これ二時間やってると飽きますよ。マジですか。ちょっとまだそこの場で大人の階段を登ってないので、あれなんですよね。じゃあ後で。チンコの触り合いからあなたの秘密のクローゼット開けちゃうわよ。マジですか。ちょっと惹かれてる。いやいやいや、マジっすかって言われちゃった。大丈夫大丈夫です。はい、はい、どうでした、はい、今日どうでしたか、秘密のクローゼット。映ってますよ。おお、映ってます。抜かれてますよ。そうですね、しないよ。うん、こう素人感が丸出しになる感じが、もう秘密はないなって感じです。秘密のクローゼットじゃないんですね。全然秘密にさせてくれないわよね。ね、本当、うん。私たちの心丸裸。会場冷めてる。いやいやいや。あ、でも画面の向こうは
画面の向こうはもうドキャーですよ。ドッカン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 かな。ドッカンドッカン、どこ見ていいのかわからないや、ね、素人だからね。いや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 、そんなこと言ってもあのクランケさんとか結構テレビ出てるじゃないですか。あ、前ね、学校へ行こうとか、はい、出てましたよね。出て見ましたよ。マジですか。はい、本当負け役で出たんですよ。そういうのあるんですね。そう、あのビジュアル系が、大丈夫ですか。大丈夫、大丈夫、はい、何あんた、何私撮りたいの、盗撮。そうそう、あのね、一バンドずつ戦って、で勝った方が次週も出れる、5週連続勝つと優勝っていう番組があって、初回から5週連続勝ち抜いたバンドがいて、後で聞いたらやらせだったっていう。あ、まあ、よくある話ですね、そういうのはね、本当 TBS はね、まあ、今日は流し攻撃してあ、でもその後に大阪でライブやった時に木崎さんに会って、神、アンチクランケ見たよっつって、そこからアンダーコードで CD 出すことにつながったんです。じゃあよかったじゃないですか。よかったよかったよかったですね。何の話で、いやそういうあの達也君はテレビとかこういうのは初めてですか。いや、まるっきり初めてですね、はい、初テレビ、初テレビ、初体験です。まあネットですけれども、そう、いえいえ、初体験です。普段のライブとかでも喋る MC とか結構されるされないんですか。いや、されたくないんですよ本当は僕はされたくないんですけど、うちのリズム隊がこういう感じなんで喋れないんですよねあ、なるほど。本当は喋りたくないんですけど、ただ喋らないとこの場のなんだよ話になっちゃうわけですよね。あ、じゃあ貸しましょうか。あ、マジですか。そこだけえ、貸しましょうか。あ、いやいや、あ、それはいいですか。いいです、いいです、あ、はい、これからゆっくりと親密になってきます、まあ、あの達也くんは達也、達也、達也、ああ、ごめんなさい、達也さんね、はい、達也です、はい、ごめんなさい、ちょっと聞き間違えちゃった触り、え、触り、そ、触り、あ、触りじゃない触りじゃない、お触りの話じゃない、触り。達也くん、あのガチですね、あの僕の中学の時の後輩なんですよ。同じ中学出身で、冒頭で言ってましたが、はい、珍しいですよ、うちのそのど田舎ではこういう風な。バンドをやってる子自体がほぼ皆無なのに、ほうほうほう、にもかかわらずこうビジュアル系でこう後輩が出てくるというのもすごい嬉しいんですよ。すごいですね、同じ界隈でね。そうなんですよ、同じその中学出身で、ね、え、どういう会話で普通に知ったんですか、お互いに。あの、まあ、いきなり彼から、はい、あのブログの方にメッセージが来ましてそれで知って、はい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 、で、まあ、じゃあ会おうかみたいな話してたんですけれども、つい先日やっと初めて会って、2月に。おお、で、だったらあの言う番組出ちゃいなよ番組出ちゃいなよと出ちゃいなよみたいな感じで今日に至るというなるほど。え、じゃあもうブログのメッセージから始まった2人の。そうですね、なんか昔僕のライブを見たことがあるみたいな。そうなんです。あ、そうなんですね。まあ、その辺説明してあげてちょうだいよ。いいですか。はい、はい、聞きたいですね。地元のお祭りに当時品さんがやってらしたノアっていうバンドさんがメジャーデビューの記念かなんかなんですかね。あれはクラウンのエナメレコードから CD 出すんです。その時にあのお祭りに来たんですよ、地元に凱旋って言って。その時にそうですね、まだまだキッズだった僕は目の当たりにしたわけですよ、ビジュアル系のノリというものを。あ、当時まだ、そうですね、ビジュアル系は好きでしたけど自分がやるとか当然全然思ってなかったんですよね。そんな中で品さんを見せつけられて、そこからずっと片思いですよね。片思いが片思いですよ、始まり。そうです、で、そうですよね、メッセージとかもさせていただいたんですけど、そもそも恐れ多いのでずっとできなかったんですよね。そうです、なのでそうですね、あの時なんか品さん、そうですね、なんかあってメッセージさせていただいたんですけど、速攻返してくださって、怖い人かと思ってましたからね。嬉しいじゃないですか、そんなね、
その本当茨城出身とかはまあ結構いますよ。はいはいはい。で高校とかも同じ高校出身のバンドマンとかいたんですよ、うんうんうん、あのカリガリの青くんとか同じ高校なんですけど、はいはいはい、中学はいなかったんでさすがに。しかも本当田舎なんで、もうすごい嬉しくて。あでも嬉しいですよね。自分のそのなんかアイデンティティの中にこう入ってるみたいな。そうなんですよ。あんなど田舎でいるのかとそれでもうぜひいろいろね力になってあげたいなと思ったんですよね。言う出ちゃいなよと。言う出ちゃいなよ。出ちゃいました。ありがとうございます。言う出ちゃい、俺ボーカルやるよみたいなおいいですね。コラボレーション見てみたいですけど ね、 そうですね。いつかでもいつかそれねやりましょうよね。メンバーになるなら品さんがよろしければ全然僕としては。フルシャスレインやりたいですね。あいいですね。じゃやりましょう。えマジですか。はい、聞いてます。聞いてます。そういう話ってないですか。おぞましいさん。おぞましいさんコメントで、品さんっておぞましくないねって来てますよ。おぞましくない、ね、だって可愛いもの私が分かってるでしょ。おぞましいとかそういうのは手だから手見りゃ分かるでしょ可愛いものはそういうのはないんですか。おぞましいさんあんま可愛くないね。そこああ大丈夫大丈夫事故が起きる。いやちょうどここに座りたかったのよね。あそう、はい、生放送って事故多いわよね。そう大丈夫。品さんって、はい、話しかけづらいですよね。なんか品さん最初僕そうですか。僕あのノイジークラウズ時代から、知ってたんですけど、ちゃんと話せたの今年質問ね。あ、そうですね。はい。存在時代僕も知ってましたよ、ちゃんと。マジっすか。はい、嬉しいな。いやでも仲良くなれてよかったです。よかった。10年ぐらい知ってました。あ、そうなんですか。そう。なんか今日シナさんに片思いの人が多い。いやいやいや。でもあのですよ、ね、この間あのディッシュのシビ君番組出てくるじゃないですか。はいはいはい、あれでなんか。あ、そう。あのこの番組出るにあたって勉強しなきゃいけないと、はい、前の。見たんですよ、そしたらシビさんのあのビジュアル系の何たるかみたいなローディーの話がめっちゃ面白くてそう僕もデザビエのローディーやってたんでそれもすごい話ですよね。あの頃思い出して、はい、ああ通ってきたよ、はい、その話知らない人多いんじゃないですか。デザビエのローディーだったっていうのはあのなんかなんだビジュアル系データベースみたいな、はい、ありますね。見たらマーキュロのローディをやっているって書かれてました、違いますよね。マーキュロは全然違いますよ、ね、じゃあそこを訂正した方がいいですよね。いや別にもう下っ端でいいですよ。いいです。友達だけどあの、うん、でもそういうことなんでね、うん、そうそう一回マーキュロのひろし君にアンチクランケの時ギター弾いてもらって、そうですね。アンチクランケですもんね。そうっす、うん、でもあれですね、オズマシーズさんもまだ結成してほら、まだ1年経ってないんですよね。今度1年でしたっけ。そう8月15日のお盆にファーストライブをやりまして、で今年の8月1周年記念ということで、池袋ショップで8月10日にイベントをやろうかなと思いまして。おお、誰の声誰の声今びっくりしちゃった。それであそうそうそれで8月10日にイベントやるんですけど、あの品さんあの、はい、あいや国王あの国王としてファラオさんとしファラオさんちょっと出ません8とか今ここでオファーですか。今ここでオファーしますけど、あでもまあ8月10日は多分空いてます。僕は空いてるんですけど、でも、はい、メンバーに聞かないといけないんで、とりあえずあの家臣の、あの摩天楼さんにまず聞いてもらわないと。摩天楼さん一応彼が仕切ってるんで、はい、あ、はい、じゃあ今聞いちゃいますか。え聞く
ちょっとじゃあ、いつですか？今？今。え、マジで？ま、マジで行っちゃいます？マテンローさんってあれでしょ？池袋のチョップの、チョップのあたり、あの辺にいる人、あの辺にいる人、あの辺にかけますじゃあ今から。あの辺に。マジですか？と電話かけるんで。マジですよ。え、本気で？ちょっと待って。いや、これまたすごいですね。さすが、さすが生放送。生放送ですね。今電話してるんですね。大丈夫ですか今。隠さなくて大丈夫ですか、押してるところ。大丈夫ですか。あ、呼んじゃいますかここにって。もうかけて。池袋から。もうかかってます。もうかけてた。繋がってます？繋がってません。繋がってない。あ、繋がった。はい。あ、お疲れ様です。おぞましーずと申します。クランケです。あ、堀井さんですか。あのですね。ガチだよ。あの今国王さんの番組に出てまして、8月10日のおぞましーず1周年記念なんですけど、ファラオを今生放送中にオファー出しまして。そしたらあのメンバーに聞いてみないとって言われまして、はい、堀さんに電話したわけですよ。堀さんに繋がってんだやっぱこれ。てか堀さんって言っちゃってる、言っちゃってる。マテンローさん、マテンローさん。はい、大丈夫でしょうかね。あ、ちょっと待ってください。僕は空いてるんですけどっていう話なんですか、ね。じゃあ残り2人のメンバー確認しないとダメですね。そう、どうしたらいいですかね。いや、一応後でメールする感じで、後でメールする方向 で、はい、で僕ちゃんとムニムニの CD 宣伝してたよってことで。あとですね、品さんがスピーカーにしてってコメントがちゃんとムニムニの CD の宣伝しといたよっていうのを伝えてくださいと。はいはい、ありがとうございます。あ、はい、じゃあまた後ほど、はい、また後ほどご連絡します。はい、すみません。じゃあよろしくお願いします。お疲れ様です。お疲れ様です、はい、マジかよ、マジかよ、本当かよ。え、じゃあこれ、はい、よかった、これでイベント華やぐわ。多分決定じゃないですかね、もう。よろしくお願いします。多分。おお、こういう決まり方あるんですね。はい、そうですね。8月の10日でした。8月10日。はい、8月の10日です。わかりました。一応まあ仮でまだ。仮で。でも多分決定かな。決定。多分慎太郎くんはムニムニのメンバーだし。はい。ね、っていうことはマテロンさんがいてる。マテロンさん OK。多分入ってると思うんで。はい。あとベースのティルさんが、はい、ティルさん次第ですね。そうですね、カルマンドクバール次第ですね。じゃあ、ああ、まあ大丈夫でしょう。大丈夫ですか。はい、じゃあよろしくお願いします。すごい、これ初の試みですね。素晴らしいです。じゃあ他のバンドも聞いてみる。聞いてみる。今ここで。いやいや、でもそういうふうにまあ決まって、まあ、ちょっとこうまたテンションありましたけれども、あのオドマーシーズでやっぱこのナナさんのキャラがすごいじゃないですか。うざいですよね。ちょっとなんかいろいろなんかあんなんかエピソードがあるみたいな話を聞いたんですけど。そうなんですよ。最初オズマシーズって白塗りパンクバンドをやろうっていう話で、ボーカル2人、ギターベースドラム揃って、でパンクバンドを結成したんですよ。で何度かスタジオ入ってるうちに、ナナが遅刻ドタキャンが激しくてですね、で言ってることもなんだか意味が分かんなくてですね、ナナの人間性に嫌気をさした楽器隊が全員脱退するっていう。それでボーカルばっかりになっちゃったんですか。そうなんですよ。本当にボーカル2人だけ残って、どうしようかってね、ね、してじゃあ合体しちゃえばいいじゃん。その時合ってればね。コスモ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 シーズコスモシーズでコスモシーズでコスモシーズでウィズシナボーカルウィズ国王でウィズ国王で国王でボーカルばっかりだ。それで、あの、じゃあ2人でデジタルハードコア路線にシフトチェンジしようと思いまして、
で、まあ、ナナが一緒にやってた魔物のチャッキーさんに楽曲提供をしてもらおうと思って依頼しまして、ええ、じゃあ3人で方向性を打ち合わせしようっていう話になりまして、ええ、で品川で待ち合わせたんですよ、はい、ああ品川ね、そう、うん、で待ち合わせの6時に改札で待ってて、ええ、7来ないねって話に、おかしいね、6時半だねそしたらメールが来て、遅くなりますんで先にお店に入って打ち合わせしててください、はい、でメールが届いてその日現れなかったんですよ。まあ沖縄ではよくあることよ、沖縄では。え、沖縄ではよくあることよ。沖縄じゃないじゃん。そうなんですか。そうそう、その後も白塗り界隈で飲み会やったんですけど、白塗り界隈ってのがあるんですか。全員白塗りで、そう、白塗りバンドいっぱいで、でだんだん変な汗かいてきた。それで、でもう本当ナナのことがイラついてしょうがない志村聡人さんが、ナナが来たら俺は説教してやるよって、はい、待ち構えてたわけですよ、意気込んで。そしたらメールが来まして、ナナから遅れますんでお店の場所を教えてもらっていいですかってメールが届いて、その日来ないんですよ。まあ沖縄ではよくあることよ。でその後志村さんに、クランケさん、ナナだけはやめとけって散々こう諭されたんですけど、そんなナナが大好きなクランケさんなんですよ。そうなんですか。ド M としか思えない。でもなんで私とバンドやってるの。なんかね、夢だけはでかいんですよ。ああ、いいじゃないですか。そう、夢の大きい頭のおかしいやつとバンド組みたかったっていうのがあって、ああぴったりだわ。ぴったりですね。ちょっと自分で言うのもなんだけどぴったりだわ。でも今日ちゃんとこう番組出てくれてるんでいいじゃないですか。ああ、でもこのつい先月にアーティズムっていうイベントが、はい、イベンターの人のアーティズムマーケットっていう展示即売会があったんですけど、それにオゾマシーズで出展するって、また変な扱いできた、来ないんですよ。そう、まあ、それも沖縄ではよくある。そういうのはコスモスフィアのメンバーではそういうのはあるんですか。うちは皆無ですね。みんなちゃんと守りますか。守りますね、はい。今日も早く来てましたもんね。1時間前に来ましたね。えらいなあ。でも僕は結構遅刻魔なんですけど、実は。いや、そんなことないです。ただほら、こういうみんなが迷惑かけるところでは、ええ、なるべくこう動くんですけど、自分一人が遅刻して怒られるところだったら結構ゆっくりだったりするんですよね。うん、うちの母ちゃんにもよく怒られますもんね。また狭い世界の話ですね。のんびりなんですよ、昔から。どっちかというと。ティロさんはどうなんですか。ドタキャンは、まあ、特にないですよね。前の弾丸少女の時もだいたいシナさんも割と早くて、そうですね、でシナさんとうちが先に。ティロさんちゃんと来ますよね。そうですね、前一緒にバンドやってた時もちゃんと。ね、違う顔で。そうちょっとね、言えないバンドが、ありました。はい、ね、アリスちゃん。私はでもあんま遅刻とかしない方ですね。なんかみんな偉いのは分かった。分かった。はい、分かったよ。でもすいませんでした。最初のライブをやる最後のスタジオ練習の日に、はい、来ないんですよ。大事な時に来ないんです。ダメですね。なんで行かないんですか。いや、ちょっとロックの度が過ぎましたね。あ、ロック度が過ぎましたね。でその後おごりで覚えてもらった、串揚げや食べ放題行きました。はい、金で全てが解決するバンド、オゾマシーズよ。そんなナナさん、はい、あの D
TBS ラジオのパカパカ行進曲の大ファンだそうです。ああもうそれは大ファンですよ、あのだって国王さんとの出会いもあの本当はねもともと対バンしてたのに、はい、気づいてラジオ出てるのを知ってるんですけど、てか僕が僕っていうのを知らずにラジオに出てる僕を知ってる。ああパカパカ行進曲っていう番組のあのリスナー投稿のコーナーによくあのファラオの国王っていう人が投稿してくるんですよ。はいはいはい、はい、そのね投稿があのバンドでチンゲ燃やしてるとかそういったねあのビジュアル系パンクバンドって名乗ってるんですけどファラオの国王さんって人は、なのにあのライブでチンゲ燃やしてるとかそういうことばっかりしてるらしくてそれが面白くてしょうがなくてあの高知城生活の私には本当心の助けになりました。あ高知城おっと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 、そうなんですよ、はい、ライブ5本飛ばしてるんですよ。え、なんかでやらかしちゃったんですか。ロックの度が過ぎました。へえ、過ぎちゃったね。法に引っかかったんですね。いや、まあまあギリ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 執行猶予3年で解放されました。あ、そうです、はい、これ入所一歩手前で。あ、そうなんですか、はい、ギリギリ大丈夫でした。じゃあその中で高知城の中でラジオを聞いて、はい、それが励みだったんですか。あなただけが私の心の支えだった。そうだ。ありがとう、はい、毎週土曜日が本当楽しみでした。やっぱ今日しなさん好きな人多いですね。嬉しいですね。僕も知らなかった話なんで前列3人そうですからね、はいはい、もっと早く言ってよ。10年前に言っとけばそうですよ。したらもっと早くねお近づきになれたのに。結構対バンしてますもんね。はいはい、そうですね、対バンいっぱいしてますね。対バンしてるんですけど喋ってないですね。先輩だからですよね。声かけづらいですよね。でしたね。あとこの界隈のバンドさんってみんなおっかないですよね。自分で言うのもなんですけど、あのなんだろう、威圧感がありますよね。わかります。自分でやってて思うんですけど、楽屋とか恐ろしいですもんね。声かけづらいわみたいな。そうなんですね。そんなことないですよ。いやあれ結局あの人見知りを一歩こう頑張ってパカッてやると意外といい人が多い。あと、ね、本番前ってこう緊張してるじゃないですか。多少はだからそういうのもあってちょっと顔がこう緊張した顔になってたりして、それが怖く見えたりとか。でも本番前とか対バンの人がすごい精神統一とかしてる人に向かってガンガン行くんですよ。だそういうの迷惑です。だから中には本当に悪い人がいるってことですよ。あ、ロックの度が過ぎました。いや、そうですね。いや、でも本当にいろいろね、すごい話聞いちゃいましたね。ね。奈良さん大丈夫ですかね。大丈夫ですか。私ですか、はい。私は今は大丈夫です。はい。この後3年間おとなしくしてるよ。あ、そうですね。なんで大丈夫です。なるべくおとなしく、はい、遅刻だけにしといてください。そうですね。あ、でも、はい、あの僕奈良の誕生日に鳥海行き T シャツを誕生日プレゼントであげたんですよ。ええ、で僕誕生日3月29日だったんですけど、おめでとうの一言もないんですよ。で言いそびれててすごい、どうしようかな。じゃあ 今言いましょう。クラウケさん生まれてきてくれてありがとう。いいそういうの。まだ一回もチューさせてくれないの。本当に本当にって。はい、それではあ、そうはもう終わり、はい、そうですね、そろそろそう、はい、そんな感じですね。はい、なんか違う、皆さん足りないんだ、はい、今から乗ってきた感じ、はい、乗ってきちゃった。遅いよエンジンが。そろそろあの、はいはい、では皆さん何かあの一言告知などありましたら。はい、おぞましーずは、ライブが明日池袋ロサでやります。はい、そして4月18日は横須賀かぼちゃ屋で、あさっき CD と DVD 宣伝した、はい、アンチフェミニズム、はい、ケンジさん、はい、久しぶりに対バンさせてもらったり。よろしく言ってください、はい、ちゃんとしなさん宣伝してたよって。わかりました、はい、あとはなんか8本ぐらい決まってるんで、はい、よろしくお願いします。そうですね、あとはこう、はい、テロップ見てもらって。テロップ、あ、出る、はい、はいはいはい、完全にコスモスフィア負けてますけど、はい、そうですね、コスモスフィアライブが4月23日の高田馬場エリアで決まっております。はい、あとは5月の6日のホリデー新宿さんで、現状2本決まってますんで、はい、もしよろしかったら遊びに来てください。それとですね、今あの中継見てくださってる方々で、我々を初めて知って
ってくださった方、はい、あれですね、ホームページから、または僕のツイッターの方を検索していただいて、ツイッター見た、ツイッターっていうか生放送見たよって言ってくださった方には、直接なプレゼントを差し上げるっていうことを今ちょっとやってるんで、はい、楽曲を差し上げてるんで、太っ腹、そうなんです、そうなんですよ。ありがとうございます。番組のためにありがとうございます。ありがとうございます。なので応募してくれよ。あ、いいです。はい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 。はい。チロさん。チロさんは。先月、出ましたあの残党が、5月1日、吉祥寺クレッシェントで翌日、また別でやっておりますローズマダーという、女性ボーカルバンドが翌日5月2日、池袋サイバーで、出演いたしますので、はい、よろしくお願いいたします。あとあれですよね。あ、そうですね、一番大事にその後5月12日が、私の、作曲いたしましたシナ、さんの演歌ソロ、ビジュアル系、演歌歌手たかしの男歌、はい、こちらのレコ発がテロップが出てます。 ありがとうございます、はい、池袋チョップドームで、はい、行いますので、はい、そちらもよろしくお願いします。はい、はい、はい、では先に私ですか。はい、どうぞ。はい、はい、私リスキーメロディーの告知をしたいと思います。まず明日名古屋でライブがあります。で明後日、名古屋じゃない、六本木の毛布でライブがあります。忙しいね。でリスキー、そうなんです、結構いっぱいライブをしてます。月に7本をやってるのでぜひぜひ皆さん遊びに来てください。そして5月の27日に、リスキーメロディーセカンドシングルスタートラインを発売します。ぜひぜひ皆さんレコ発ライブ遊びに来てください。ありがとうございます。明日のヒズニーによろしく言ってください。はい、明日対バンなんだよね、はい、ツーマンなんだよね。はいはい、それで僕はですね、先ほどチロさんが言ってくれたんで、まあ、それさえ皆さん分かってくればあとは大丈夫です。あとはもう4月の29日に、ロサの方で、ビジュアル系歌手たかし、はい、やりますんで、はい、よろしくお願いします。あとは21日にはファラオやりますんで、それは池袋チョップドームです。よろしくお願いします。はい、 はい、次回は5月9日です。はい、ぜひぜひ皆さん見てください。それじゃあ皆さん Z でいきましょう。これもう分かってますよね。はい、秘密の蔵を Z